お待たせいたしました。それではトークを始めさせていただきます。今日のゲストのユーミリさん、どうぞお越しください。それから各演出のパスカル・ランベールさん、どうぞお越しください。はい、通訳は平野明人さんにお願いいたします。どうぞおかけください。平野さんはこの台本の元役、翻訳をされていて、それを平田織座さんが監修というか、習字というんでしょうかね、そういう感じで上から手を入れたという、そういうことなんですが、今日はですね、ユーミンさんからパスカルさんにいろいろご意見というか感想を言っていただければと思います。2つのモノローグが長いモノローグがあったんですけれども、普通の舞台というのはモノローグがあると、その役者をこう集中して見るんだけれども、とても言われている男性のモノローグだったら女性がどういう顔をしているか、どういうふうに立っているのかというふうに目がいったんですね。で、男性の場合は女優に目がいって、それはどこかでモノローグというよりは男性女性の沈黙を反射しているという、沈黙を反射するダイアローグじゃないかなというふうに私は受け取って、それはすごく新しい体験でしたね。なるほど。はい、つまり黙っている人の方が本当は、語っているというか、体から出していて、はい、でその黙っている人の方を観客が見るための鏡として語り手がいるという。はい、ですから感情が充満して舞台がとても窮屈に感じられるんですけども、それはモノローグを発している側の感情もあるんだけれども、沈黙している側の感情の方が占めているように見えました。なるほど。パスカルさん、どうですか？いかがですか、パスカルさん、今の。moi je suis tout à fait d'accord avec ce que 本当におっしゃった通りですよね。今おっしゃっていただいた通りで、c'est le travail que j'ai essayé de faire. それが僕がやろうとした、今回実現しようとした仕事作品ですね。Le travail de l'écriture, c'est un travail d'écoute. 書くっていう作業はいわば聞くということでもあって、Le travail du théâtre, c'est un travail d'écoute. 演劇という仕事も聞く、耳を傾けるという作業であって、Ce sont tous les deux des intellectuels, des artistes. この2人っていうのはそのインテリであってアーティストなんですね。知的階級の人なんですけど。Et ce qui se divise là, c'est pas simplement un couple, mais c'est une langue, c'est une écriture, c'est un art qui se sépare. この2人が別れるということで、単に一つのカップルが別れるということではなくて、この別れには言語、世界であるとか、その芸術ですね、世界観とかそういったものが別れるという、そういう単なるカップルの別れではない、そういうアーティスティックな別れ、世界観の別れというのが描かれているわけです。Je voulais montrer que l'art du théâtre, c'est avant tout un art qui repose sur l'écoute et le regard, un peu comme l'art d'écrire. やはり演劇というのは今回の作品を通じて皆さんにお伝えしたかったのは、演劇という芸術はすなわち耳を傾けることであり、見つめるということであり、そういう作業なんだということを書くこともそうですが、そういうことをお伝えしたかったですね。これだけ沈黙を聞かせる芝居は珍しいなと思います。Oui, enfin, mais il y a quand même beaucoup de paroles, des sérifs, et les silences n'existent que par la tension, 静かさ、沈黙っていうのはやっぱりその緊張が成立しなければ出てこないんですよね。 la pression des corps dans l'espace l'un contre l'autre, même à distance. で
緊張っていうものがそうですね、その2つの身体に対してその緊張っていうのがとか距離感とかっていうものがきちんと働きかけて存在していなければその沈黙っていうのは浮かび上がらないものであって。Et vous avez raison, c'est vrai, c'est intéressant de voir qu'en fait la parole, parfois, et là en l'occurrence, peut produire du silence. それで今おっしゃっていただいたことに関して言えばそうですね、まさにその通りで、その言葉っていうのは時として、つまりこの作品の中は顕著ですけれども、その言葉の洪水が沈黙を生むということもあるんですね。これ僕自分で物を書かない人間としてですね、お二人に伺ってみたいんですが、パスカルさん、これはかなりご自身の体験と、なんて言うんでしょう、くっついている作品かと思われるんですが、そのパスカルさんとユウさんにそのご意見っていうかお考えを伺ってみたいなと思ったんですね。ご自身の体験とその作品というものの距離というか関係というものですね。Je n'écris pas d'histoire. 僕は物語というものは書かないですね。J'ai arrêté de donner des noms aux personnages de mes pièces. 作品にそのキャラクターに名前を付けて書くっていうことももうしてません。Et j'essaie à travers la littérature de donner une forme à la vie réelle. ですから書くものに対してその何かリアル現実実生活と重なるような形式を与えようというふうにしています。Je n'ai pas d'imagination. 僕には想像力というものがなくてですね。Je ne cherche pas à avoir d'imagination. ですから想像力を働かせようっていうようなことはしないんです。Je trouve que la vie est suffisamment riche pour aller, si on prend le temps, puiser à l'intérieur et la transformer en art. ですから、そもそも現実の生活っていうものはしっかりと時間を傾けて、発掘しようとすればですね、それ自体が十分に芸術作品にするに耐えうる豊かさを持っていると思います。Donc je raconte toujours les mêmes histoires. ですから、僕は常に同じ話をするんですけれども、qui oscillent entre la vie amoureuse, qui est la chose la plus belle finalement à vivre. それは愛の物語というのがまずありますよね。それが人生において最も美しいものの一つだと思います。その生きる上で。Et l'art que je pratique, à savoir l'art du théâtre, l'écriture, le cinéma, l'opéra et la danse. それからいわゆる舞台芸術、芸術ですね、芸術全般ですね。文学もそうですし、映画であるとか舞台とかダンスであるとか、そういうもの全般ですね。私も作品によっては私小説的な作品と言われるものも書いているんですけれども、例えば今ここに足元にアリが張っているとして、そのアリを描写する時は、張っているアリを見ながら描くわけではなくて、そこで見たものを頭の中の何でしょう、記憶の装置を通して、思い浮かべて描いているというわけで、その時はもう実際のアリとはかけ離れていたりするんですね。それと同じようになんて言うんでしょう、私の現実の体験に似たことを描いていても、私は描く時は離れていますね。そうするとご自身の体験に何て言うんだろう、元がある、はい、ベースがあるものと、はい、それから自分自身の体験にはベースがないけれど、はい、その頭の中に入ってきているものというには、はい、実は差がないということなんでしょうか。そう、私は今おっしゃる通りですね。はい。ですから例えば夢を見た時の、眠ってみる夢を見た時の体験というのがなんて言うんでしょう、起きた後も現実を侵食してしまうようにずっと喋り続けている時もありますね。その夢の中のイメージに一日中とらわれていたりする時もあるので、そこのところの距離というのは
距離の取り方というのは難しいですね。なるほど。はい。でそのはいユミリさんからご覧になって、今日の春日さんの言葉というかな、はいセリフははいどんな感じで思われました？すごく詩的な言葉もありますし、詩的な言葉がこうなんていうんでしょう、弾丸のように続きながら、先ほど感激した後に宮城さんと立ち話をしたんですけども、自分でも言いそうだというふうにおっしゃいましたね。で私も例えば喧嘩の時などに言いそうな言葉だなというふうなリアルさがありましたね。そこはやっぱすごいなと思ってます。ユミさん、もう一つ今のことでちょっとだけ聞いていいですか？はい、そのユウさんも同じだと思うんですが、その仮にもともとは自分の体験が何か、はい一つの目みたいなものとして、はい、それが脳に入ってですね、はい、それが言葉になるときに、ポエジーというか詩のようなね、はい、ものにこう変形する、はい、これはユウさんご自身はこう非常になんていうんでしょう、意識的にわざわざこう、仕事としてされている感じなのか、はい、それともその装置を通って出てくると、はい、すでにもう何らかの意味で詩になっているのか、はい、どちらなんですか？私の話をして恐縮なんですけれども、どこかで私が書く作品というのは自分の痛みを探しているところがあって、なんて言うんでしょう、その痛みをよりどころにしているというか、で痛いところに時に見る景色や人というのがすでに歪んでいると思うんですね。ですから今回も2人はとても男と女は痛みを抱えていて、その痛みの部分をこうなんて言うんでしょう、そのかさぶためがけて攻撃されるような言葉を出されていて、その両方に見える相手というのがすでに歪んでいると思うんですね。だから、とても痛みがなんて言うんでしょう、リリカルに伝わってくるというか、なるほど。はい、つまりその歪みっていうのは、はい、別の言い方すれば詩だと言ってもいいということですね。そうですね。はい。パスカさんいかがですか？Comment dire? 何と申しましょうか。Évidemment, il n'y a pas que la douleur. もちろん痛みってことだけではないですよね、人生においてはね。Elle est présente. ただ非常にこう痛みっていうのは存在感もある。Ce que j'essaie de faire, c'est que j'essaie de restituer pour les spectateurs, pour les lecteurs, 観客の皆さん、見てくださる皆さんに対して、la sensation vraie. そのリアルな感覚というものを舞台上に再現してみせようとしたんですね。Je suis français. 僕はフランス人ですから、donc je viens d'une tradition ですから、littéraire 文学的な伝統というものがあるわけです。où l'introspection, イントロスペクションというか、le retour sur les choses 事物それ自体へ帰る a été très important dans l'histoire de notre littérature. 我々その西洋人の持っている、文学的な伝統の中では、物それ自体に回帰するというのが非常に重要な伝統なんですね。Marcel Proust マルセル・プルーストにしても a fait tout ce travail 彼の書いた作品 sur l'intériorité et sur la restitution des sentiments et des sensations. 自分のその内面性というものについて、こうテーマに書いてるわけですけれども、それは結局のところそのリアルな感覚というものを再現する、作品の中に再現するというところに集約されるわけです。Donc moi j'essaie de restituer la sensation vraie. その本物の感覚を再現すると。Des fois j'y parviens, 時にはできていると思うし、 des fois pas. 時にはうまくいかなかったりもしますが、 Mais c'est ça à quoi je travaille. でもそれに、僕がテーマとしているのはそういうことなんですね。一つ前にですね、ユミリさんがそのリアルな感じ、リアルな、印象、観客にとってリアルな感じを受けつつ、同時にその指摘にもなっている、この、両方が同時にできているところが
今日の芝居のいいところだっていうふうにおっしゃったんですね。で僕はじゃあなんで詩的になりうるのか、どういう、作業をするとその現実に種のあるものが詩になるんだろうか、そこをちょっと伺ったんですが、パスカルさんにおいてはそこはどうなんでしょうか。C'est l'écriture, Miyagi-san. まあそれはエクリチュールの C'est 問 le 題 travail, ですよね。 c'est le travail littéraire, まあ c'est-à-dire 文 que 学的な作業というのはそういうものであって、取り組みというのは ces deux personnages pourraient se séparer avec 二人の人っていうのは、 strictement すごく que 厳し des い mots de 別 tous れ les jours, を dans une sorte de langue quotidienne. そうですね、よりそのきつい別れっていうものをするかもしれない。日常におけるで普段喋ってる言葉よりもきつい言葉で別れるものですよね。 Et ce n'est pas ce que j'ai fait. でもそういうことがやりたかったんではなくて、 Pourquoi? なぜかというと、 Parce que je crois que nous sommes possédés par la langue. 人間というのは本当に言語にとらわれている、言語にもとらわれている存在だと思っていて、 Nous sommes possédés par le langage. 言語世界に丸ごととらわれているものであると。 Alors bien sûr, nous sommes constitués d'eau, beaucoup d'eau dans notre corps, もちろ d'os. ん他にもいろいろありますね。で体内には水分っていうのも大いにあるし、 Nous 骨 buvons で des ある bons と vins. かワインも飲みますし、皮膚だってありますし、体の構成要素はたくさんあり Nous ます。 mangeons des bons sushis parfois. お寿司、おいしいお寿司を食べることもあるでしょう。 Mais avant tout, nous sommes constitués た par la だ langue. それらより何にも増して人間というのは言語によって形作られているのであると。 De mon point de vue, les êtres humains sont constitués par les 言 mots. わせれば人間というのは言葉でできていると。 Et ces mots qui constituent les êtres humains でその言葉が人間を作っているということは、 possèdent une immense richesse, でそれがその事実自体が大変な豊かさを抱いているの un であ immense って、 éventail その豊かさの幅というのが非常にあってですね。 qui va de la poésie la plus concrète でそれが具体的な日常的な言葉で詩を作ると。 à la poésie la plus imagée. よりそうですね、何か創造世界の言葉よりも詩的な言葉よりも日常的な言葉で詩を作ると。 Et dans ce spectre immense, で、そういったその巨大な世界の中ではですね、 nous avons le choix 私たちには選択の自由があります。 d'établir des textes qui sont hybrides et riches ハ de イ cette ブリッドですね、いろいろな要素が混ざり合って、 de texture. いろいろなその言葉、手触りのその要素の混ざり合った豊かなものを織り上げる、そういう可能性があると思います。ユミさん、はい、その女性、これちょっと、今ベタな質問になりますけども、僕は男ですので、やっぱり芝居を見ながらね、これはいかにも男の言葉だ、男の理屈だって、男が言いそうなことだっていうのと、女性、本当に決定的に違うよねって、確かに女の人はこういう時こういう違い方をしてるよねっていうことをやっぱり思っちゃうんですけどね、非常にベタな感想。ユウさんから見ると今日のその2人の言葉っていうのはどうですか。私はですね、どちらかというと私が言いそうだなと思うセリフというのは男性が言ってたセリフなんですね。いわゆる別れの時に女性が最後にあなたとの2人のなんでしょう、椅子を飛行機の時に膝に乗せていた、時のあなたは取っておく。あといろいろセックスの時の一つ一つを取っておくというのは私は言わないなという、逆に男性が自分が付き合った男性だったら言うんじゃないかなと思うんですけど、私は男性の方に私が言いそうだなっていう。なるほど、そうか、はい、なるほど。これは男と女って話じゃないんでしょうかね、その脳のいかがでしょうね。パスカルさんはどうなんですか。ごめんなさい、平野さん、平野さんマイク遠いとはうっちゃいます。はい、わかりました。パスカルさんいかがでしょうか。Là, en l'occurrence, pour la différence entre hommes et femmes, そうですね、この場合男と女の違いということについて言えば、
C'est une femme qui ose parler. これは女の人が思い切って、言葉を口にしていると。Je suis très heureux de faire ce spectacle ici au Japon. これね、ですからこの作品を日本でやれて本当に良かったなと思うのは、 Je travaille au Japon depuis 10 ans. 日本でもう10年ほど前から仕事をしていますけれども、 Cette pièce est la 8e que je fais ici dans ce こ pays. の作品は日本でもやる8作目の作品ですね。 Je ne connais pas entièrement la culture ですから日 japonaise, 本の文化を丸ごと分かっているわけではないですが、 mais au bout de 10 ans, je pense que je commence un petit peu à comprendre certaines choses. 10年ほどやってきて、だんだんと分かってきたかなという部分はそれでもあるかと思います。 Donc après le succès de la version française au Festival d'Avignon il y a 2 ans, 2年前にですね、アビニョンのフェスティバルでこの作品大成功したんですが、で宮城さんにも見ていただいたと思います。 j'ai moi-même mis en scène la saison passée une version à New York, une version à Moscou, une version à Rome et une version à Zagreb en Croatie. 前回のシーズンですね、このシーズンでなくて一つ前のシーズンで、自分で自らの手で、ニューヨークの同じ作品のニューヨーク版であるとか、アメリカ版ですね、モスクワ版であるとか、ロシア版、それからクロアチアのザグレブ版といったものを作りました。 Donc la version japonaise est la 5e ou 6e que je fais avec des acteurs différents que des acteurs français. というのは、フランス版以外では5作目か6作目になる、違ったバージョンなんですね。 Et après la version japonaise, je ferai une version à Berlin en allemand. で、この日本版の後にはドイツのベルリンでドイツ語でやることになっています。 Mais ce qui me tenait particulièrement à cœur, c'était de faire la version japonaise. ただ、やっぱり中でもぜひやりたいと思っていたのがこの日本版なんですね。 Et d'ailleurs, beaucoup de personnes en France me disent, étaient très curieux de savoir comment je ferais la version japonaise. それにですね、そもそもやっぱりフランスの私の知っている人からは、本当にこの作品を日本でやるとなったら一体どうなるんだろうかというふうに興味を持たれています。 Et comment tous ces mots, cette façon de se parler dans un couple pouvait être perçue ici au Japon. こういうやっぱりこのカップル2人が差し向かえてこういう言語でやり合うっていうこの状態、この設定、作品というのが日本でどういうふうに受け取られるのかって非常に興味があるなと。 Vous savez, la pièce s'appelle Clôture de l'amour. 作品は愛の終わりという題ですよね。 Et quand on a commencé à travailler sur la traduction, je me suis rendu compte que le mot amour, c'était un peu difficile de dire mon amour en japonais. そしてただこの作品を日本語版でやり始めた時にですね、この愛という言葉、あるいは私の愛する人というような表現が日本ではそもそも違う意味を持つというようなことに気づき始めたわけで、 Je me suis dit que les ennuis commençaient. そこからもう面倒事が始まりましたと。 Mais ma foi, avec Aki qui est à côté de moi, et les acteurs, et Oriza-san, nous sommes arrivés, j'espère, à quelque chose où à la fois on entend la matière française et en même temps sa transmission ici pour le Japon. ただそうは言ってもですね、この隣に座っている通訳者、翻訳者でもあるんですけれども平野と、それから、俳優たちと、ディスカッションを重ねてまた織田さんのご意見もお聞かせいただいてというような作業、王冠作業なども繰り返す中でですね、最終的にフランス的な感覚を伝えつつも日本人の耳にもきちんと届くというような、形が実現できたのではないかと思っています。 C'est vrai que de faire ça avec ces acteurs japonais, que je remercie par-dessus tout parce que c'est très dur ce qu'ils font. で今回やってくれた日本の俳優たちには本当に心から感謝を述べたいです。というのも本当にこれ大変な作業ですから、 C'est un énorme travail. 非常に厳しい作業量が多いものであって、 C'est pas juste le travail d'apprendre le texte. セリフを覚えるだけが大変なのではなくて、 C'est presque plus le travail d'écouter l'autre. 相手を聞くと、相手に耳を傾けるという作業が大変なんですね。 Et de vivre そしてそれを実際に Pendant 2 heures 2時間もの間、 en ne pouvant rien cacher, 完全にむき出しで人 en に ne pouvant pas mentir, お客さんに見られた状態で、 en ne se servant pas ce qui d'habitude est utilisé au théâtre. ごまかしが効かない状態で、また日頃、普通の演劇なんかで用いられるような道具に頼れない状況で、 Les décors, les というような maquillages, 技術であるとか、メイクであるとか、照明であるとか、音楽であるとか、 juste être sur un そういう plateau ものに一切頼れずに、ただ舞台上に sans rien むき出しの身を置くと。
Vraiment, je les remercie. Je crois qu'on peut les applaudir s'ils sont là. Je sais もう pas 本 s'ils 当に sont そ là. の Mais そういう vraiment, 仕 il faut 事を les 成し遂げ applaudir. た俳優たちに感謝を送りたいです。もしここに今俳優さんいらっしゃるでしょうかね。いらっしゃいますか。いたら手を挙げて、皆さん拍手してあげてください。ユミさんのさっきおっしゃってたことを聞いて、つまりユウさんの場合は男が言っていたセリフをユウさんが言いそうだよ、女が言ってたセリフを、パートナーが言いそうだっていうのはなるほどなと思って、つまりこういうことなのかなと思って、ああいう組み合わせになるっていうか性の問題ではなくて、組み合わせとしてこうとオツっていうかな、片っぽがこうだとどうしてもオツみたいな人と組んじゃうっていうそういう構造なのかなと思って、何か決定的な溝があるって僕言いましたけど、ただわざわざその決定的な溝がある相手を選んでいるっていうところなんでしょうかね。どこかでなんて言うんでしょう、その溝に惹かれるのかもしれないなというふうには思うんですけど、恋愛だったりするのは。それでやっぱり私が男性のセリフで、ここは舞台ではないんだからっていう、ここはボクシングのリングではないんだからって、じゃあどこなんだっていうふうに思うと、部屋でもないんですよね。それで待ち合わせで呼び出されてという設定で、しかも時間も朝にも感じられないし、昼にも感じられないし、夜にも感じられないというので、その宮城さんがさっき言ったなんか男女というよりも公とオツが、時間からも空間からも切り離された場所に、置かれている、対面しているという。だから公とオツというなんて言うんでしょう、男女という性で結ばれているんではなくて、公とオツという完全な他者が向かい合っているというふうに見えて、とてもスリルでしたね。Oui, Yu-san, vous avez raison. そうですね、本当におっしゃる通りで、on est coupé, c'est vrai. 完全にあれはいろんな外側の状況から切り離された中にいますよね、部屋で。J'ai mis en fait une chambre de torture verbale. なんというか言葉による拷問部屋みたいなものを設定したんですよね。 Parce que souvent le couple peut être une chambre de torture. カップルっていうのは大概なんか拷問部屋みたいなのを持ってるもんだと思うんですけど、 Et ce que j'essaie de montrer en fait, 僕がですから舞台上で見せようとしたのはですね、 aussi bien pour le personnage de Hiroshi-san que pour le personnage de Kumi-san, ヒロシさんの太田博さんのキャラに関しても、また兵藤久美さんのキャラに関してもそうなんですが、 j'essaie de montrer deux trajectoires d'émancipation. 2つの解放へと至る道のりというのを描こうとしたんです。 Et se rendre compte que des fois, 時にはですね、 l'amour effectivement est une chambre de torture. 愛というのはやはりこの一種の拷問というふうにも思うかもしれないと。 Et que partir, そして、別れるというのは、 ça peut être se libérer. 別れというのはある意味で自分を解き放つ道なんではないかというふうにも考えられますよね。なるほど。ごめんなさい。これでそろそろ時間になりました。ユミさん、何か一言だけ最後に。いや、とても見ることができて、よかったです。で、俳優2人も素晴らしい演技だったと思います。そうですね。じゃあ、どうもありがとうございました。本当にどうもありがとうございました。はい、じゃあ皆さん最後までどうもありがとうございました。